皆様いかがお過ごしでしょうか。プルートネットワークのプルート向井です。さて今回は新作映画を皆様にご紹介したいと思います。作品はシュガーラッシュオンラインでございます。本作は2012年に公開されたシュガーラッシュの続編になっております。本作を通じてディズニーが伝えたいメッセージとは、感想を交えながらそちらをお話ししたいなと思います。ではまず最初にストーリー紹介をご紹介します。ストーリー紹介どうぞ。好奇心旺盛でワクワクすることが大好きな天才レーサーバネロペと、ゲームの悪役だけど心優しいラルフ、大親友の2人はアーケードゲームの世界に暮らすキャラクター。ある日シュガーラッシュのハンドルが壊れ廃棄寸前の危機に。インターネットの世界では何でも手に入ることができると知ったバネロペとラルフはハンドルを手に入れてシュガーラッシュを救うためインターネットの世界へ向かう。そこは何でもありで何でも叶う夢のような世界。しかし思いもよらない危険とともに2人の冒険と友情は最大の危機に。果たしてシュガーラッシュと彼らを待ち受ける驚くべき運命とは。はい、ということでですね、シュガーラッシュオンラインの感想に入りたいと思います。まず最初に僕がもうお話ししたいのはもうここですよ。最高でございましたね。いやー、はい、もう最高でございました。もうですね、僕思ったのはですね、もちろんですね、ムムムなところもありますよ。でもですね、それをひっくるめてもめちゃめちゃ完成度の高い作品だと思いました。今年、僕は劇場で笑った作品っていうのは結構限られてくるんですけど、まあ一番笑った作品はですね、日本でもう話題になったカメラを止めるなで結構会場で笑ったんですが、それと同じぐらい匹敵するぐらい本作も笑った作品でございます。はい、まずですね、その前作はゲームの世界がメインだったと思うんですけど、本作はネットワークの世界をベースにしている作品です。まあオンラインって書いてあるんで当たり前なんですけどね。まあですね、最近のディズニーっていうのはですね、こうなんか映画のコンセプトっていうのがめちゃめちゃうまいっすよね。なんかどちらかというとその大人の方が楽しめるような作品に、作りたいのかなと本作もですね、伝わりました。まあズートピアとかもですね、大人もですね、その楽しめる作品かなと思うんですけど、まあですね、そのネットワークを映像化した、はたまた擬人化したっていうのがですね、やはり一番こう売りになってるポイントかなと思います。はい、まあですね、先ほどお話しした通り、まあディズニーやるなって思ったのが、まあこのネットワークっていう世界ですね、今僕たちが一番馴染みがあると言っても過言ではないでしょうか。はい、まあですね、その電車の中に乗っていてもですね、皆様スマホをポチポチしてるわけではありませんか。はたまたですね、トイレに入っている時にも、用を足している時にスマホをですねポチポチする方もいらっしゃると思います。はい、まあですね、話を戻しますと、まあ一番馴染みのあるものにフォーカスを置いている、それをですねうまくディズニーという会社が作品として成り立たせる、それだけでもうお腹いっぱいでございますよ。そしてネットワークをその映像化してるっていうのが本当に面白いんですよ本作。ですね、皆様検索したりとかするじゃないですか。 Google 先生とかを借りて、そこにもですねキャラクターがいるんですよ。ちゃんと検索ワードみたいのが出てくるじゃないですか、ここみたいな感じで下の方に。それもですね、全てシュガーラッシュオンラインに出てくるキャラクターが頑張ってやっていることなんです。はたまたですね、僕たちが、ネットで検索したワード、はたまたホームページに行く場合はですね、シュガーラッシュのですね作品の中ではちゃんとですね、車みたいになってるんですよ。車になってヒューンって行って、そこのホームページの、お家、はたまた会社みたいのがあるんですよ。それがですね、ほんと面白いです、うまいです。で、あとですね、そのやっぱり都市みたいな感じなんですよ。サイバータウンみたいになってるんですけど、まあそこに看板でですね、 Google とか Amazon とか D ビデオとかいっぱいですね、その僕たちに馴染みのある、サイトがですね、会社をですね立ててるんですよ。そこに、主人公のですねラルフとバネロペが、入るっていう、もうそこだけでもうお腹いっぱいなんですよ本当に。
そしてですね、僕は今こういう風にですね YouTube をやってるわけじゃないですか。まさかですね、そのディズニーという会社にですね YouTube とは何ぞや、はたまた動画配信とは何ぞやというのをですね指南されるとは思いませんでした。はい、ディズニーの会社の皆様、とても勉強になりました。はい、そしてですね本作、先ほど冒頭にも言いましたが、めちゃめちゃ笑いを入れてくるんですよ。しかも大人に分かるような笑いをいっぱい入れてくるんですね。そのですねディズニーファンもうならせるような笑いも入ってるんですね。まあ予告編にもあった通り、ディズニープリンセスがですねバネロペのことをですね、あなたはプリンセスなの?みたいな感じのシーンがあるんですけど、まあですねそのシーンというのはネタバレにはなりません。はい、ディズニーというコンテンツの中にバネロペが入るシーンがあるんですよ。まあそこのシーンでですねディズニーっていう会社の偉大さっていうものがですねこの作品を通してひしひし伝わります。まあそれはですね最近ですと、マーベルの権利を取得したりですね、ルーカスフィルムの権利をした取得したりとか、いっぱいもうその映画コンテンツの土台はもうディズニーなんだっていうのをですね表してくれる映像があるんでございますよ。それを見るとですね、ああもう映画業界ってディズニーがもうほとんど陣取ってるなーっていう感じになるんですよね。まあそこもですね僕たち大人は見るとはははって感じで笑うとこだと思います。そして、ディズニー作品といえばですね、もう全部の作品やっぱりメッセージ性っていうものが強い作品じゃないですか。はい、本作もちゃんとした、ストーリー、メッセージ性があります。はい、まあそこが面白いんですよ。まあ僕のちょっとですね考察みたいな感じになっちゃうんですけど、お付き合いいただければなと思います。そして本作ですね見て僕が思ったディズニーのメッセージというのはですね、初恋を実らせた男の失敗でございます。はいまあ皆様、精神年齢をですね中学校はたまた高校生に戻していただきたいと思います。はい、前作というのはですねバネロペとラルフがですね親友になったっていうお話ですよね。ざっくり言ってしまえば、まあその親友っていうのは、イコール友情っていうワードがあると思うんですけど、まあ僕のこの考察では友情は愛情っていう形で置き換えたいと思います。はい、まあですねラルフは男、バネロペは女の子でございますから、そこでお話を進めていきます。はい、恋は盲目という言葉があるではございませんか。はい、まあですねいかんせん、初めての恋愛と言いますと相手のことを束縛したいなと、自分だけのものにしたいなと思うわけではございませんか。まあですねもう僕もその中学校高校でそのような経験をしたことがございますよ。そしてですね大人になっていくにつれて束縛というのは良くない、お互いですねある程度同じ距離感を保ちながら楽しく過ごしていきましょうっていうのをですね学んでいくものじゃないですか。そこが本作のですねシュガーラッシュオンラインのメッセージでございますよ。なので、見ていただきたい方、中学生高校生、今から彼女を作りますよっていう方にですね本作見ていただきたいです。はい、本作の、ラルフという男はですねまあ一種のバネロペを、束縛したいっていう感じなんですよね。普段毎日いる2人、四六時中毎日いる2人なんですよ。そこでバネロペというのはですね、嫌気がさしてはまではいかないんですけど、新しい価値観を見出したいと、決断するわけなんですよ。そしてそのラルフという男はですねもう自分を向いてくれないバネロペをどうにかして振り向かせたいと思うわけなんですよ。まあこれはですね初恋を経験している人わかると思いますが、そういうのはですね恨みに出ちゃうわけなんでございますよ。はい、そしてラルフもですねそれが恨みに出てしまうわけですね。そしてそういう経験をしてラルフという男はですね成長していくわけでございますよ。はたまたですねバネロペの方も新しい価値観を見出し、ラルフと和解を取るのか、はたまたそれとも決裂してしまうのかっていうのはですねぜひ劇場で足を運んで自分の目で見ていただきたいなと思います。はい、ということでまあパート2という作品があるということは、まあパート1もあるんでございますよ。
そこから生まれてくるものは何か、まあたびたび2がある時は僕はこのワードを使うんでございますが、どっちがいいんだいっていうことでございますよ。はい、そこをお話ししたいと思います。僕は今作の方が好きです。はい、まあですね、これは分かれると思います。めちゃめちゃ分かれると思いますね。本作ですね、ムムムなポイントあります。はい、そこは何かというと、前作に比べるとですね、そのストーリー性、はたまたメッセージ性というものがあまり掘り下げられていないなと思いました。はい、そして前作好きな方だと、このパート2でも、1のサブキャラ出てくるのかっていう話なんですけど、あまり出てこないです。あまりフォーカスに当てていないです。そしてはたまた、新しい新キャラ、オンラインで出てくる新キャラどうなんだいっていう意味では、やはりラルフとバネロペをメインにしているんで、なんかサブキャラがですね、そこまで濃くないなと思いました。ストーリー性とかメッセージ性っていうのは、まあなんで薄くなったのかと考えたんですけど、やはり僕はそのディズニーのその笑いとか、あとはそのディズニープリンセスとかですね、入れてる点で、まあとにかく本作はボリューム満点な作品なんですよ。本当にこれでもかっていろんな要素を取り入れているので、まあそこでちょっとメッセージ性が薄くなってしまったのかなと思うのが本音でございます。はい、まあですね、僕はそれを全部ひっくるめても本作の方が面白いなっていうのは感じました。まあですね、これ僕は本作めちゃめちゃいいなと思ったのが、全部のシーンで頬が緩んじゃうんですよ。本当にこれはですね、映画好きからしたらたまんないですよ。全部が見せる場面なんで、もう全部ほころんじゃうんですよね。なんかそういう面でも本作を見てこう心がほっこりしたっていう感じですね。ではですね、まともに入りたいと思います。本作はかなりボリューム満点な作品になっております。そして、大人が、クスクス笑えるようなですねネタをふんだんに取り込んでおります。まあですね、これは小さい子、ネットを知らない子が見ても楽しめる作品で、大人が見ても大人の笑いを作っているということで、子供から大人まで楽しめる作品だと思います。はい、そしてメッセージ性という面でもですね、僕が感じた、メッセージの捉え方だと、淡い恋を見逃せられるのかっていうのがですね、その面白かった点でございますね。まあですね、その前作と本作どっちが面白いんだっていう感想は皆様ご自身で、変わってくると思います。はい、でも前作抜きにしてもめちゃめちゃ面白い作品です。もうぜひ劇場でって話でございます。はい、ではですね、採点の方に入りたいと思います。シュガーラッシュオンライン得点は90点でございます。はい、90点でございます。もう僕が不服は全くございません。もう本当に純粋に作品を楽しめた、それに尽きると思います。はい、もうぜひですね、この普段映画を見ていない方、はたまたですね映画を見ている方、ディズニー作品というですね、もう昔からある王道のジャンルというわけではございませんが、ディズニーの色というものを楽しんでいただきたいなと思います。はい、ということで以上プルート向井でございました。もしよろしければですね、チャンネル登録、高評価、はたまたですね、下のコメント欄じゃんじゃん使っちゃってください。シュガーラッシュオンライン見た方、はたまた見てない方もですね、好きなディズニー作品など、思いを書いていただけたら、嬉しいなと思ってる次第でございます。はい、ということでですね、皆様の映画ゲームライフが素晴らしいものでありますようにということで、じゃあね。はい、ということでですね、ちょっとネタバレを話させていただきたいと思います。はい、まあですね、これを今見ている方ですね、シュガーラッシュオンラインを楽しんだ方かなと思います。はい、まあですね、僕の先ほど言った本作の、シュガーラッシュオンラインのメッセージ性ということでですね、はい、やっぱりそれがですね、分かったなっていうのが最後のエンディングシーンなんですけど、ですね、本作のエンディングってそこまで終わったぜって感じじゃないんですよ。なんか、終わった
ていう感じなんですよ。そこがですね、僕面白いなと思ったんですよ。で、ラルフの最後の顔ですよ。あれはですね、あんま腑に落ちてないっすよ。そんなことでいいかな。でも僕は思いました。本当にちょっと何とも言えない顔で、幕が閉じるっていうのはですね、僕面白かったでございますね。うん。まあそのラルフ、シュガーラッシュオンライン3がもし公開されるのであれば、ぜひ、見たいなと思います。はい。でですね、まさかの、僕は思いました。ロックスターのグランドセフトオートニーをオマージュされた場面が出てくるとは思いませんでした。あのレーシングのところは完全にグラセフですよね。まあ、PC のですね、子供がやっていたゲームの上の方にもですね、こう、ニックネームじゃないですけど、ユーザー名が書いてあったりとかしていてですね、お、GTA オンラインだって思った次第でございます。はい、長々と失礼しました。ではですね、また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。